参加集は、平安末期の歌奏、西行奉仕の歌集。歌数は、約1560種だが、増補本では300種余りが加わる。確かな成立年は不詳だが、自称、受影の乱の最中か直後だと思われる。春勢、義経、慈園、定家、家から5名の歌集と共に6歌集の一つで、三加和歌集、採行奉仕歌集の別名がある。 採行生前の世の後人が増補したと見られ、採行の次戦なる、参加新十州や、採行承認州との関連が注目される。自然と人生を歌い、無常のよういかに生きるかを問いかけており、上官には、四季の歌を、中官は恋と、像、下官には恋百十種雪月下などの十代百種や、離別、器量愛称、借境、 人気などの雑の歌を収める。諸国を漂白した陰遁者なる西行らしく、叙情性の高い花鳥風月の歌や、活発な人生観に基づく十回が多い。廉歌にも終作はあるものの、大英で、作家背景の半然とせぬものがほとんどである。参加集に収める歌の中で、願わくは、花の下にて、春しなむその木さらぎの持月の頃、 心なき身にも哀れは知られけりしぎ立つ、沢の秋の夕暮れ、嘆けとて月夜は物を思わせるかこちがほなる、我が涙かな、などが広く知られている。構成や、配列の点から傾向を探れば、まず上の牧での桜の句の多いことである。梅の十種に対して、桜のそれは百三種に上る。また春の桜と並んで、西行は月に心を寄せ。 秋歌の半数を費やしている。中の巻は、恋と雑に分かれているが、恋と雑の間には、以下、下蝶とナスとの蕎麦かきが見られることから、本来、像は下巻にまとまっていたものが、上、中、下の三巻に構成するために、現在のような雑の一部を中巻に組み入れたと考えられている。下巻は、 中間の雑に続く造法として記され、続いて思うに任せぬ恋の単の栄華を中心としている。言葉上皇のことによれば、西行は歌読み、定歌は歌作りと表しているが、これは言い得て妙である。ありがとうございます。